静岡市清水区天王地区の大石燃料。家庭や事業所にプロパンガスのボンベを60年近くにわたって届けています。地域にとってなくてはならないインフラの拠点。先月の台風15号で被災しました。販売店を営む大石明弘さん。会社の隣にちっちゃな川が流れてるんですけど、今日はこの通り本当川底が見えるぐらい、いつもは全く水が少ない川なんですけど、これが溢れてきまして、もう完全に川の水がここに流れ込んでくるという状態で。発災直後の様子です。事務所の中へ押し寄せた濁流は一瞬にして全てを飲み込みました。ここまで泥水が来てると足下に何があるか分かんない状態でいろいろ動かしてたので、もう作業もはかどらずに、しかも真夜中の2時だったんですよ。なので全てのものを上に上げるってことができなくて。在庫として保管していたガス給湯器は全て廃棄。他にも配送用のトラックなども水に浸かり、700万円を超える被害が出ました。被災後は同業者から余っているガスボンベなどを届けてもらい、業務を続けています。水に浸かった事務所は先週ようやく机などを入れ替えました。しかし急遽本当一番安い机を並べてるって形で、実はこのパソコンとかも置いてあるだけでこれ動かないんですよ。でいつかちょっとデータだけ抜き取ってもらいたいなとは思ってるんですけど。仕事を続けながらの復旧作業、1ヶ月余りが経っても思うようには進んでいません。そんな中、大石さんはある取り組みを始めました。これはもう自分の自力だけではどうすることもできないんじゃないかなと思ってまして、皆さんのお力をお借りするしかないんじゃないかなと思って、クラウドファンディングというものを2週間ぐらい前に立ち上げさせていただきました。目標金額は500万円。来月末まで支援を呼びかけています。開始初日は24時間で全国から50件近くの励ましのメッセージが届きました。支援は全国だけでなく身近なところからも。クラウドファンディングを立ち上げた直後にメッセージが入りまして、でお車大丈夫ですかっていうようなメッセージが来たんですよね。いや台車があるから使ってくださいってことで。清水区内の車の販売店が半年間軽ワゴンを無償で貸してくれることになりました。会社の名前、そしてディザスターリカバリー頑張ろうというメッセージを添えて。完全復興にはこう1週間1ヶ月とかそういったレベルじゃなくて、まあ、来年の春までに目処がつけられればいいかなっていう、そういったレベル感ですね。復興した後は本当にこのいただいた5000円ご協力を少しでも多く返していければと思ってます。台風15号の被害から1ヶ月余り、思うように進まない復旧作業、寄せられる支援の輪、来年の春に向けて毎日が目まぐるしく過ぎていきます。